うわ狭っ。ケツびちょびちょじゃん。おしっこに行きたいです。私もそうなんですね。以上、現場からのリポートでした。スタジオさん。何しても許されるからテンション高いから。やっと思い出した。本当だ。滑んないのかい。背が出るでしょ。やっぱミートタック満帆。じゃあ NB のケツずっと取るぞ。オッケー。いい感じいい感じ。はい。取ってる取ってる。